あの、ちょっともう一回左戻っていった。で、どうするんですか？あのね、お父さんお母さんが唯一っていうか積極的に特別にできることもあって。で、それはね、やっぱね、驚きと感動をね、シェアするってことなんですよ。でね、こうね、子供がね、その探求したいなっていうか、うわ、これ、俺これだ、みたいな。この人素敵だとか、これすげえ、みたいに思うのって、もう、うわーすごいなって驚きと感動だっていうふうに僕はまあ捉えてるんですけど、まあ特に小さい子はシンプルにその自然の中ですっげーサムライすっげーとかそういうのじゃないですか。で、例えば僕とか、まあ高浜先生とかっていうそのまあ一種達人、まあ、自分のこと言うのもあるになると割とこう高確率で驚きと感動を子供たちに与えられるじゃないですか。で、お父さんお母さんは別に達人じゃないから、その、いろんなことをね、あの、スポーツ、やれスポーツだ、やれ、なんだろう、古文だ、やれ詩だ、やれ音楽だって、もちろんできない。けど、あの、高山先生が言うように、自分が何を美しいと思うかとか、何に心揺さぶられてきたかって明確にあるんですよ、人は。この、有限な人生の中で。だからね、それをシェアする。でね、人はね、やっぱりね、感動をね、シェアしたいっていう、そういう生き物だと思ってて。そうじゃないですか。なんか皆さん、あの、美味しいご飯に出会ったり、美味しい映画に出会ったら、それ、その喜びをシェアしたいと思いません？うん。例えば、だから僕とかが授業をするっていうのは、基本的にはその、レシピに乗っ取ってて。うん。わかるでしょ？その NHK とか本とかで、宇宙すげーって思ったら、それを、そう。子供に伝えたい。まあまあ、でも授業設計俺も全くそうだもん。そうですよね。なんか今回の10問の中で、どこが一番なんか、おーって思うかをこうプッシュしていくっていうか、この問題、こうすごくないみたいな。芋煮とかもそうです。芋煮完璧です。ここのこの会話、美味しいみたいな。そういう感じですね。そうそう。だから結局自分の中のこう躍動っていうところに注目していくっていうのが、で、絶対、すげえあって育ってきてるはずなんですよね。だそのなんか子育てっていう別のものを改めて私もちゃんとやらなきゃっていう風になるとなんかノウハウを聞きたがるしその正解みたいなのあるといいなと思うけど実は皆さんぐらいの力がある人だったら絶対すごい感動のなんかの経験あるしこの映画すっごいいいんだよねとかあるはずなんですよね。だからそういうものを語ってあげたりこうずっと見続けてるあのそれと例えばうちの親父がね、まあ、よく出せるんですけどあの囲碁が好きでですね、まあ、唯一の趣味が囲碁だったんです。で子育てはほぼ完治しないって昭和の親父だったんだけどでもその日曜の午後ってみんなのクラスメートが見てる番組見たいんだけどもう囲碁で取られちゃうわけそうどんなに言ってもそこだけは譲ってくれないみたいなで全然面白くない横で子供見てるとずっと沈黙があってコスミツケなんとかとか言ってるわけですよつまんねえじゃん。だけど、この親父のこの没頭は、よほどのことだなと思うわけですよ、こっちは。これ、よほどの何かがあるな。で、やっぱり、乗じて、いろいろやって、楽しいことをいっぱい求めていく中で、やっぱり自分も囲碁を始めたし、でとうとう日本棋院の理事までになってるわけですよ。あんまり囲碁はいい、囲碁はいいって言ってるうち。誰が？私。キーンのそう、キーン。すごい。いや、それはまあ、なんか子供たちに囲碁がいい、囲碁がいいって、100回、1000回言ってたら、なんか日本棋院理事になってくださいみたいになってた。ああ、いい。でも、あれは親父の影響なんですよ、今の人は。ね。親父が、もう心の底から囲碁がすごい楽しい。でもこれ、だからあれですね、特別なこととして、親父は囲碁を、の番組を見るという背中を見せてないですよね。あ親父的に言うと。もう日常。日常の中。日常。鼻ほじりながらずっと見てるわけで、こうやって。だからそういう種の巻き方もあるっていうか。ああ、でもいや、だから結局、なんかもう見えたな。うん、今日いや要するに本当に自分たちの中にある感動の経験とか、そこは、を、あの、なんか、品出ししてくるっていうか、絶対あるはずだから、ゆっくり思い出す。そういうことを丁寧に語ったり言ってあげたりすると、なんとかって面白いんだな、みたいな。でもっと言うといろんな大人が関わった方がいいっていうのはそういうところで子育てっていろんな大人が関わった方がよくってやっぱりそういうこんな関心の持ち方があるんだ大人この人はみたいないっぱい見えてくるとそういうのって子供すごい感じてるから、うん、だからそういう形でたくさんのまあまあいつも言いますけど子供一人育てるには村一つが必要だっていうねそのアフリカの言葉の通りで
いろんな大人がいろんな姿を見せるっていうのは、子供って美味しいとこ撮ってるんですよ。あ、これってきっと面白いんだろうなみたいな。さっきのその女の子を口説くみたいなって、ね、モラル的には子供は何だろうと思うけど、いやあれはやっぱりよほど躍動することなんだから。そうそうそう、ね、そうそう、でそれは本当のことじゃないですか。生きていく上で一番真の部分になるわけだから、口説くなんちゃう、でそういうところを見てるみたいな。それぞれが生き生きと生きるみたいなことに行き着くんじゃないかなと。まあ最近これも演説をぶちたくなりましたが、まあ後でまた言います。